の3つ目のところに行ってください。行っておりますので、ぜひお近くでご覧ください。ドローンの運転方法には皆
動と半自動と、そして完全な手動のこの3つ、完全な自動ですね、この3つのパターンがあるんですけれども、自動のオペレーターからドローンを動かしています。ドローンには太陽光を上にカメラがついておりまして、上半身を通じていると自動で何かしているという便利な機能もついていますので、物が運ぶという意味でも安心して使っていただけます。ただ下にはですね、カメラがついていないので、低いものは皆様の昨日は行ってから。
片側が出てるじゃないですか。片側実は。一緒だね、俺。誰かいね、一緒だ。